こんばんは、マッシュです。今回はスニーカーをカスタムしていきたいと思います。ちょっと前に指輪の動画を作ったんですけども、それをねラジオ風にしたんですよ。そしたらその動画がね思いのほか好評だったので、今回もねレディオになっちゃったなので、今回もねちょっとラジオ風に撮っていければなと思います。動画以降僕宛にお悩みのね連絡をいただくことが何件かあって、その中でもこれ多くの人に当てはまりそうだなっていうのをピックして、ちょっと今回ね僕なりの回答をできればなと思ってます。まず一人目ですね、ムッシュさんこんにちは。マッシュなもう早速間違ってるからこれ多分ボケですね。はい、ありがとうございます。いつも、私はデートで全身ユニクロコーデでだらしのない人が許せません。彼氏はファッションに無頓着なのは重々承知をしていましたが、私は少数派なのでしょうか。またマッシュさんはファストファッションで全身を固める人どう思いますか。ティッシュさんいつも応援してます。頑張ってください。誰がティッシュや。そんな夜のお供みたいな名前つけんなありがとうございます。多分ねいつも見てくれてる方なんだと思います。名前間違ってるけど、結論から言うとですね、別に僕はファストファッションで全身固める人のことをダサいとは思わないですね。ただ、この人のね文の最初にもありましたけども、だらしない人が許せませんっていうところは僕も同意見ですね。僕がダサいなこの人って思う基準って、例えば襟元がよれてたりとか、あとはなんかすごい黄ばみが出てるのに全然洗ってないとか、なんかそういうだらしないところを見た時にあダサって思っちゃうので、正直そういうところがなかったら別にユニクロとか H&M でもねかっこいいなと思いますよ。てかそもそも最近のユニクロも H&M とかそういうファストファッションもそうですけど、全体的にねかっこいいなと思いますけどね。ハイブランドのパクリをしてるところもあるっちゃあると思うんですけども、正直悪くないなとは思います。てかそもそもね洋服好きじゃない人はね、服に1着6万とかね、そういった万単位でお金を使うって結構ねナンセンスなことらしいんですよね。もう自分もね服好きじゃない友達とかとね買い物行った時にね、こうフラッとちょっとここでこれ買っていいとか言うとね結構驚かれたりするんですよ。このスニーカー3万ぐらいって言ったら結構驚かれて、一般の人の感覚ってそんなもんなんだなっていう風によく思ってますね。なんかそういう人からするとねユニクロの値段帯ってねちょうどいいんですよ。ちょうどよくて程よいおしゃれができるから、そういう人たちのニーズに合ってるんでね、そういう方、無頓着な方っていうかあんまり興味ない方が買いがちというか、とは言っても、最近のなんかいわゆるファッショニスタと言われるような人たちもね割とユニクロとか H&M 使うこと多いっちゃ多いじゃないですか。じゃあなんであれがおしゃれに見えるかって、やっぱだらしなく着てなかったりとか、サイズ感だったり丈感だったりみたいなとこを、結構細かく気にしてるからかっこよく着れてるんだと思いますよ。なんでねこの彼女さんは多分お洋服好きなんだと思いますけども、彼氏さんと一緒に、そういったファストファッションで一緒に行って、彼氏に合うそのコーディネート組んであげて、そこからねこうおしゃれになりたいとか洋服を好きになるきっかけをね作ってあげればいいんじゃないでしょうか。いやまともに回答したわ。こんなティッシュとか言ってるティッシュとか言われたのにまともに回答してしまったわ。話変わるんですけども、それこそファッション系の YouTuber とかだとね H&M とか、あとは GU とか、あとユニクロの U とかね、あの辺紹介してる方も結構いらっしゃるじゃないですか。単純に再生数が稼げるっていうのもあると思うんですけども、でも本当に服好きな人がそうやって買い出したっていうことは、それだけ評価されてるのかなと思いますよ。全身ユニクロとか H&M でも僕はなしじゃないかなと思います。ただだらしないのはダサいと思います。参考になりましたか。次の方、男性の方ですね。私は今年上のスニーカー好きの女子と付き合っているのですが、年上でスニーカー好きってなんか珍しいね。誕生日は5月まででバイトを頑張っているのですが、値段3万円が限界です。おすすめのブリーフ教えてください。センスあんなこいつめちゃめちゃセンスあるな。おすすめのブリーフはユニクロ。ユニクロでいいんじゃないですか。はい、昔ねユニクロで働いてた時なんですけども、女の人がね結構男性用のボクサーパンツ買ってくんですよ。そうなんだと思って、なんか結構履きやすいって言ってユニクロの男性用のボクサーパンツ買ってくことがあるんですよ。なんでねおすすめのブリーフ、ちょっとボクサーとちょっと違いますけども、ブリーフはユニクロのブリーフ
ということで、男性もの女性もの関係なく着れるんでね、多分この方買いやすいんじゃないかなと思います。3万円が限界ですって言ってますけどもね、あなた一体ブリーフ何着買うんですか？3万円でブリーフ買ったら5枚で1000円とかでしょ。えげつない量、もうその棚にあるブリーフ全部買えるんじゃない？すごいな。ちなみに3万円以下で女子に何のスニーカーあげますかって言われたら、コルテッツの白系の色のやつか、バンズのオールドスクールか、まあ、それこそエアフォースワンになんか好きなアニメのキャラクターとか書いてあげるとか、なんかそういうのが面白いかなと思いますよ。まあ無難にね、その辺がいいんじゃないですか。まあ、3万って言ってますけども、なんか凝ったエアマックスとか買うよりもシンプルな、あでもあれか、この方スニーカー好きの女子にあげる体なのか、スニーカー好きの女子にあげる体なのか。3万円が限界です、どうしようかな。ジョーダン6のマルーンとか女子入ってたら可愛いけどね。3万円で買えるかな、ギリ。うん、やっぱごつい靴をね、女子が履いてるの可愛いからね。でもスニーカー好きだったらもしかしたら持ってる可能性あるよね、そういう可愛いどこのスニーカーは。じゃあどうしようかな、バッドランナーとかあげてみたら。彼女にバッドランナーあげて、それでいいねこれってなったら、もう結婚した方がいいよ、その彼女と。もうそんな子二度といないと思うから、絶対結婚した方がいいと思いますね。はい、なんでまあおすすめのブリーフはユニクロ、はい、そして3万円以下でスニーカー好きの女の子にあげるんだったら、じゃあコルテッツかバッドランダー、はい、こんな感じでいいですかね。まあ、次が最後のお悩みぐらいかな。じゃあ次ちょっと最後のお悩みいきたいと思います。マシュさんこんにちは、53歳男性です。なんかいきなりラジオ風な送り方をしてきたなこの人。実家暮らしをしていたのですが、私のタバコの不始末が原因で家がなくなってしまいました。助けてください。絶対そうなんだよこの連絡。ね、53歳男性って書いてあるけど、さもうアイコン大学生じゃんこれねえ。みんなにはねアイコン見えてないと思いますけども、なんかランディ MC みたいな格好してますよこの人。いや絶対大学生やん君。まあまあ仮にね、仮にこの方が、まあ、53歳男性で、まあ、実家をね自分のタバコの不始末でね失ってしまったんだとしたら、じゃあなんか食べ物を送ります。はい、これ見てたら、本当だったらね、本当にその家が燃えちゃったんだったら、もう一回連絡ください、住所送ってください。すれば僕美味しいお米送りますよ。自分ね実家のばあちゃん家がですねお米を作ってるんですよ。はい、でなかなかにね美味しいお米なのでね、それを送りますよ。だから本当に本当にね家が燃えてるんだったら連絡くださいね。まあ、なんで家燃えててスマホ残ってんだろうっていう、まあ、そういうとこはね特にはい、触れずに置きますよ。もし嘘だったら、そうだな、米の代わりにね砂利を着払いで送りますんで、はい、住所ください。まあ今はですねこういう風にね、後半2件ぐらいは変なのありましたけども、ですね連絡くれる方ね、マジでボケ倒してる人ばっかなんだよな本当に。その中でもねちょこちょこはねまともなこと言ってくれる方、まともな相談がちょこちょこあるんですけども、これを先に読んでしまうとですね後半変なやつしか残らないっていうような現象が起きかねないので、まあまたねこういったラジオ風の動画撮るよってなったら、まともな質問に対してなんか変な質問が 2,3 飛んでくると思ってください。こういう方が多すぎます。なんでね、今回読まれなかったよっていう人もね、待ってればもしかしたら読まれるかもしれないのでね、次回もねぜひ楽しみにしててください。倉庫行ってる間にですねスニーカーの方がね完成してきました。というわけでね、完成したスニーカーぜひご覧ください。どうぞ。推しラブ
はい、いかがだったでしょうか。前回のねヒロアカのシリーズと比べてね、ちょっと激画調というか線が多いのでね、スニーカーみたいな曲面が多いものに描くのちょっと難しかったです。まあでも満足できる仕上がりになったのでね、良かったかなと思います。最後までご視聴ありがとうございました。それではおやすみなさい。こんばんは、マシです、今回はスニーカーをカスタムしていきたいと思います。前回はヒロアカの爆豪くんを描いたので、今回はねヒロアカに出てくる緑谷いずき